天の夏みかんです。今回はファンタマスカット味の飲みレポをします。ちなみにですが、この後ろ側はこんな感じです。それでは注ぎます。夏ダンス TV。 注ぎ終わりました。見た目はこんな感じです。それでは飲みます。ごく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 。飲んだ感想は、マスカットの風味が口いっぱいに広がり、それがとても美味しいです。それでは終わります。ご視聴ありがとうございました。